奄美群島勝手にガイド。徳之島を旅してみましょう。徳之島へ行くなら、おすすめは幸福の滝です。この滝は、徳之島の下串地区にあります。滝はそれほど大きくはありませんが、道路からも簡単に見ることができます。徳之島の中心地、加津方面から国道80号線を北上して、下串地区に入ったら、右側に看板が出ています。この看板を右折すると、下串海浜公園へも行けますが、滝はその途中にあります。この道を降りると、左側に滝がありますが、道を右へ登っていくと、駐車スペースがあります。駐車場は、坂を下り切ったところにある、下串海浜公園の駐車場も利用可能です。この駐車場には、トイレやシャワーも設置されていますが、自動販売機はありません。さて、幸福の滝ですが、落差は10メートル前後。雨などが降ると、水量が増して、雄大に見えます。この滝が、なぜ幸福の滝と言われるようになったかというと、それには、意外な理由がありました。それは、2010年頃に遡ります。この滝の近くにある宿泊施設、遊学リゾート、キムキュラの社長の時徹さんが、生い茂っていた木を伐採した時のことでした。そこに現れたのが、地元でも知られていない、この小さな滝だったのです。時徹さんは、小さくて可愛い、とても心が和む滝だと、大変癒された気持ちになったそうです。そしてこの滝を、みんなにも見てもらいたいと思い、滝が見えるように整備したそうです。そんな時徹さんが、滝につけた名前が、幸福の滝だったのです。発見されてまだ間もない、ガイドブックにもなかなか載らない穴場の観光スポット、幸福の滝。徳之島旅行では、ぜひこの滝を見て、幸せな気分で島巡りをしてみましょう。